奴らの命運に終止符を打ってやろう。我々に勝てるとでも思っているの？負けるわけにはいかない。行くぞ。こいつでとどめだ。ここは通してもらう。もらった。
あまり無理はするなよ。分かってます隊長。ランス隊の名にかけて行く手を阻むなら容赦して。貴様に恨みはないが、これも運命だ。死んでもらおうか。我々は負けるわけにはいかぬのだ。強くなったことを実感するな。まだまだ。
者たちを癒したまえ。